ずは1番山川選手すごいですね。打率3割9分1厘ホームラン6本打点15とすごい数字を出しています。そしてスパンジェバー選手は3割5分4厘トラハイ選手が2割9分2厘福田選手と山川選手2割8厘とチャンスが3割近い数字を残しています。こういった選手ですご覧全員の良い方が選手として勝利を注意できるというところも一つのポイントになるんじゃないでしょうか。そして今日のファイナルの先発予定は9月10日以来のつまり投手です。フレッド氏今シーズン対ホークスでリリーフとして8試合に登板していたんですが、10月に入って3度退出しているんですけど、優勝の3回の登板タイミングで失点の成績ゼロという気持ちをしました。少し様子を見ると3勝とも2番手としていたのが5人となって付属番組でバッティングシップに入って決めた大投手先発としてホームランの上位戦の場を大きく返しですね、拍手を入れるようにしていきましょう。それでは今日も安心して試合観戦を楽しむというのにスタンスの確保ですから両方、そしてマスクをしていても応援はお願いいたしますよ。